ほら見てこれ。これね、めっちゃ白菜。でっか。ちょっと、これすごいぞ。でかすぎ。ちょっとこの前のですね、嵐で外側の葉っぱが結構やられちゃったんですけど、まあ中は大丈夫なんで収穫してきますか。これブイちゃん、でかい。でかー。トロフィーサイズ。おまい。5キロ以上ある。よし、これが一番でかいんじゃないかな。葉っぱはなるべく、外側の葉っぱはなるべく残しとくと中が保湿されて長持ちするんですけど、これはちょっとボロボロだから、ボロいとこはちょっと取ってうわ、でかー。化け物やな。全部取らないとだ。すごいね。じゃあすごいね、こりゃ。見てよ。すごい白菜だね。よっ。おう、ガーリックソン、どうだ調子は。ガーリックソン、えぐい量の白菜収穫しましたよ。20個以上あるね。えぐ。これちょっと白菜のこの
芯を太陽に当てとくと甘くなっていいみたいですね。でこれを少し太陽に当ててから新聞に丸めて冬場は保存します。老人何してんだ。お、ソランくんも肥料やりだな今日。